それはそれは私の苦手な雷ですな。この辺なんか多分、おう、集落だわ。てか、何？ちょい待ってね。これで。お前か。お前が狙ってきてたんだな。ちょい待って。待てと言うんだ。へい、両手剣で。とりあえず落ちろよ、お前。あ、落としてはないけど、普通にやっつけたんか。待って、普通にちょい待って。ちょい待てって。へいへい。蹴り飛ばしてんじゃねえよ。蹴り飛ばしてからの至近距離？もういないよ。何？どこ？どこで誰が鳴らしてんの？ねえ、どこで誰が鳴らしてんの？ほう？え、ないよね。てかここ制圧の証ないじゃん。まあいろいろと素材はもらっとくけど、ここ制圧の証ないんじゃん。ね、誰が鳴らしてんのだから。ふいー。ほほ。誰よ。誰よ、どこよ。うるさいよ。なんか誰か知らないけどさ、見えないところから鳴らしてんじゃねえよ。誰誰も。なんかその辺剣刺さっとるけど。錆びた剣。錆びた両手剣。ちょ待ってね。はい。一発。はい。チュチュゼリーいっぱい。さあこれで。なんかね、もう誰が鳴らしよったのか知らんけど、とりあえずみんなやっつけたでしょ多分やっつけたからもうこの先進んでいきますよ。ん？なんか祠もあるっぽいな。この辺違うかな。なんかとりあえず普通に宝箱あるけど、ん？これ集落じゃないの？待って、これどうやって登るの？どうやって登るのね。ねえってば、これどうやって登るの？これで登れる？いや、登れねえ。ねえ、登らして。どっかから降ってこんといかんのかな？あっちの方から降ってくるとかそういうこと？そして、どこにあるんですか、祠は。祠があるんなら祠に行きたいんだけど。近いね、近いね。近いっぽいね。あ、あれや。あの祠や。上、指くりさはやめてや。何事。はい。落ちそう。オッケー。はい、来た新たな祠、キワザタスの祠。またね、ちょっと神獣に挑んでいく前に、いろいろと増やしていかんといかんけどね。とりあえずハート1個分は増やせるやろ。ほ、なんか複雑そうな気が。祠を訪れし者よ。我はキワザタス。女神ハイリアンナにおき試練を与えよう。二
二つの玉は空への導き。二つの玉は空への導き。あ、ほんとや、空中に。二つの玉ってどれ？二つの玉？ないよ、玉。あ、これ。これか。これを何？ここに落とせばいいの？そういうことかな。ここのスイッチは？あ、これは、上に上がるやつか。えい。しかし、こんだけしか上がらない。このスイッチは何？あ、なるほど。そこに、え、そこには何？どの玉を落とすの？え？二つの玉って言ったよね。もう一個の玉はどこよ？ん？なーに？なくない？この中にあるとかいうわけでもなさげかな？え、わからない。とりあえずあれを。え、でもこれってどうなん？ちょっとこっち側から。よっ、は。ちげえ、関係ね。ほんとや、めっちゃ速くなった。ね。はい。あ、吹っ飛びすぎた、吹っ飛びすぎた。え、この下ってもしかして、うわ、奈落の底を。ちょっと待ってね、これを。よっ、は。とりあえずこれで入るでしょ？んで？はい、入ったよ。お、開いた。頭出てきたわ。玉出てきたわ。これでここに。玉の他には何もないのね。え、じゃあここで、あ、ごめんよ。ダッシュしたら落ちたわ。ここ開けて、はーい。え、超簡単じゃね？ほら、これで二つも収まった。おー、なんだ？せり出してきたぞ。え、それで何、どう、あそこに飛び移れってことかな？なんか中に入れそうな場所が。これで、頭打った。頭打った。ちょ、待って。もう一回。一旦降りて、この、はぁ、いけねえ。でもそういうことやろ？きっとそういうことだと思うんだ。はっ、お、入れた、入れた。え、これでもういけるんじゃね？こう、こう、こういう感じに。うぃー。行かせてくれ。あぁ、おー、いけた。ゴールじゃないか。やったね。え、他のとこにはもうなんもない？こっち側。あの上とか、え、なんも、ん？いや、宝箱が置かれている。やっぱり？やっぱ何かしらあると思ったんよね。へい、宝箱。騎士の弓。中身は騎士の弓か。ちょっと待ってね。騎士の弓ってことは、この辺の旅人の弓とか絶対いらんやろ。捨てる。そして騎士の弓をちょっといただいていきますね、私。んで、装備しとくのは、トゲボコ弓と。あとはもうないかなぁ。あ、情けな感じするね。はいはい、オッケーオッケー。じゃあちょっともう一回ここ。間違えた。方向間違えた。あー、違う、届いてない。待って待って、どういう状態よ。しかも乗る場所じゃねえし、ここはっ。あ、一応普通に登れるのね。じゃあ、あとはこれで。さあ、こっちへ向かってこい。てやー。よし、いけた、いけた。はっ。危ねえ。危ねえ。はい、これで、
クリアしました。あっという間やったね。さあこれで何個目？9個目かな。試練を克服され、よくぞここまで。あなた様こそ孫うことなき勇者。9じゃないわ、5個目か。今こそ女神ハエリアンナにおいて克服の証を授けましょう。ありがとう。どういう座り方？克服の証ゲット。ほい、5つ目。これで我が役目は終わる。女神ハエリアの加護があらんことを。オッケーオッケー。それじゃあ、あ、そうよ。このさ、服装をちょっと、街に入るときにはあの格好じゃないとあれやけど、普段はね、ちょっと攻撃力とかめっちゃ弱いけん、これって、ハイリアのフード。まあ、ハイリアのフードの方がいいんか。うんうん、オッケー、オッケー。さあ、あとは、なんかどこかしらにさ、どう？この辺登ってったらいいんかな？なんかどっか近くにさ、塔あったよね。なんかこっちの方に塔が見えとったような気がするんやけど。え、なに？何の音？なんだか非常に恐ろしい音が聞こえてくるんですけども。振り返ることなく私は進んでいくよ。ん？あれは骨だね。ボコブリンの骨だね。ち、石なんて探してんじゃねえよ。よし、素材集めた。あ、あっこか。あっこや、塔。ん？あれ行ける塔よね。あれ行ける塔よね、多分。わからんけど。行けんかった塔か？わからねえ。いや、きっと行けるはず。と勝手に決めつけて私は進んでいくよ。お、あれはキースの大群じゃねえの？あー、来るー。来ないのかよ。あー、めっちゃ大群。あー、超大群。うわー、超目つけられた私。何？もう来てない？大丈夫？お、消え失せたぞ。絶対全部なんかやっつけてないのにね。絶対全部なんかやっつけてないのにね。これはいけそうだね。オッケー。あ、もうちょっとしたらあれやん。雨降ってくるんやない。頑張っていこう。なんかこの辺下明るい。なんかあれやない。ボコブリンの集落とかあったりするんやない。違うかな。なんか焚き火とかしてそうじゃない。はっ。さあさあ、上がって上がってー。今日は赤い月じゃないね。大丈夫大丈夫。おお、びっくりそう。いつでも使えるよ。ありがとう。あれ、いつもびっくりするんやけど、シャキーンって。どう、どの辺やった？この上か。全く見えんくなったんやけど。あ、あったあった。あれは？リザルフォスっぽい。しかもなんかちょっと黒いよね、あのリザルフォス。この辺りは何なの？雷だな。それはそりゃ私の苦手な雷ですな。めっちゃなんか雷雲が。そろそろ雨が降るからということか。はい、見つかった。やめて、撃たないで。
ちょ、走って距離を取ってんじゃねえよ。あれはタニシじゃねえ。ほら、あのなんか、あーやめて、忍びタニシ。あのなんか、魔法使い雷版みたいなのが、前あれの炎版がおったよね。なんだ、したか？ていてい。待って、水中に入ったら私動けねえわ。何あれ、水鉄砲でやってくるやん。おい、こら、こっち来いやい。こっちに来いや。はっ、くそ。何、どの辺まで聞くのあれ。あ、この辺はもう来ない。ピシッ。お、いい感じ、やっつけた？イエーイ。イエーイはいいんやけど、ここって雷にやられますよね。やられますよね。これってさ、思ったんやけど、あの、この、キチュチュゼリー、叩くと破裂して周りに電気を発生させるってやつは、あれじゃないの。この、水中に投げて矢でやったら、水の中にいる奴らは感電死するとかそういうことはないの。っていうちょっとした策を思いついたんだけど、どうでしょう。手に持つ。置いてみたりとかして、で、これをちょっと打ってみたりとかしたらどうよ。なるほど、その範囲しかならんのや。もうちょっと現実的に行こうよ。あの子たちはどのぐらいになったら気づくかな、私に。もうちょっとしたらさ、雨が降ってくるんだよね。とりあえず、一回ちょっとチャレンジしてみようかなと思うんだけど。お、竜骨ボコ弓。化石の骨を組み合わせて強化されたボコ弓。ボコブリなりに激戦した素材で作られているらしく、なかなかの射撃性能を持つ。てか、ここの水超綺麗じゃない？てかさ、水中になんかいますよね、あれ。なんか泳いでるよね。何あれ。あ、違うんか。水面に映っとるってことかな。これ気づかれずに行けたりするの。あ、これか。このぶっ。ちょっとやめようや。漁師の森。うわー、ほらほらほら、もう速攻じゃん。速攻じゃん。え、これってさ、電気耐性のやつとかでなんとかなったりするん？焼き状鶏肉。いや、電気耐性の私持ってないんだな。多分持ってないんだな。そう。てか、電気に効くやつって何？ね、何これ何これ。あ、こいつらそういう感じで近寄ってくるん？クソ、やっつけれてねえのか。来いよ。背後か、クソ。あ、待って、どこ行った、槍どこ行ったよ。あった。あぶねえ。そっか、そういう感じで攻撃してくるんか、お前ら。はいはい。あー、なんかいろいろと落としたよ、いろいろと。ちょ、待って、どこに落とした？それか。やめてくれい。塔はどれ？あれか。あ、なるほどね。ミファーのね。はいはい、ありがとう。給料の塔。さあ、これはどう？進めるの？なんかめっちゃあれだけど。よいしょ。やめようよ、そういうの。てか、まず、今雨降ってっからダメなんじゃねえの、これ。ちょ。へいへい。武器持ってねえじゃねえか。ねえ。武器を持ってねえぞ、私。ちょい、待ってね。ガーディアンランス。さあ、ちょっと待て。
あー、ここまで来たけん行きたいんやけどな。ここも無理やったりとかするかな。辛いわ。何お前ちょっと。どさくさに紛れてなんかキースとかやってきてんですけど。ちょま、うわ、ゲームオーバーだし。無理でしょ。無理でしょ。はい、ということで、じゃ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。